今回もご視聴いただきまして大変ありがとうございます。ファイヤー戦士デンデです。2023年3月に資産1000万円でセミリタイヤしました。セミリタイヤして半年以上が経過した現在、多くの後悔が出てきました。これからセミリタイヤを目指す人で、会社を辞めてこんなはずじゃなかった、人生終わったなんてことにならないように、私がセミリタイヤをして後悔したことを10個お伝えいたします。今回の動画がほんの少しでも参考になったという方がいらっしゃれば、ぜひチャンネル登録していただけると嬉しいです。動画に関する評価、コメントもいただけると嬉しいです。これからもセミリタイヤをするきっかけとなる動画を徹底的に作成していきます。それではセミリタイヤをしてから半年後、後悔したことを10個お伝えしていきます。一つ目は行動力が格段に落ちることです。仕事をしていると上司や取引先など締め切り期限を決められることが多いと思います。そうなると期限という時間に追われるので、ほぼ全ての方は期限通りに仕事を終わらせようと行動をします。しかしセミリタイヤをすると、誰かに期限を決められるということは格段に減ります。自分以外の誰かに強制されないと行動をしないということを実感します。また、やりたくない仕事をしていると、何とかしてやりたいことをするための時間を作るよう行動を起こします。そうやって苦労して生み出した時間であれば、やりたいことをするために全力で行動をするようになります。しかし、セミリタイヤ後は本当に時間はあります。苦労して時間を生み出していないので、行動力が落ちます。やりたいことが次々と出てきたとしても、結局ダラダラしてしまいます。特にセミリタイヤ後の仕事を決めることに関して、行動力が格段に落ちます。自分のやりたいと思っていた仕事に応募することさえも行動できないといった状況になってしまいます。セミリタイヤする前にある程度、やりたいことをする仕事に最低限応募まではしてからやりたくない仕事を辞めてセミリタイヤすることをお勧めいたします。二つ目は毎月定額のお金を稼ぐことが難しいことを実感することです。仕事をしていると毎月同じような金額が同じような日にちに振り込まれます。働いている時は当たり前でしたが、セミリタイヤするとそれがどんなに素晴らしいことだったのかを実感します。私はセミリタイヤする直前の手取りは20万円程度でした。今半分の10万円でもいいから一人で稼いでみろと言われたら、稼ぐことができないという事実を突きつけられています。しかも毎月同じような金額を稼ぐことなんて不可能です。お金に関しては会社で働いていた時にあった身分、人間関係、同僚、上司などに守られてきたということを思い知らされます。三つ目は時間を大切にしなくなることです。自由な時間を圧倒的に増やすためにセミリタイヤした人も、時間を大切にしないなんていう恐ろしいことになります。朝起きずにダラダラしたり、意味もなく携帯のニュースを見たり、時間が有り余っていると、時間への厳しさがなくなります。時間に四方八方から追われる、やりたくない仕事をしていたときは、時間を大切に使っていた人でも、時間が有り余ると、時間を無駄にする行動を取るようになってしまいます。4つ目は、セミリタイヤイコール無職ということです。セミリタイヤをして仕事をしていないと、世間から見たらただの無職です。セミリタイヤをしている人で、世間体を気にする方は少ないと思いますが、世間体が気になる方は注意が必要です。セミリタイヤなんてすごくも何でもないです。ただやりたくない仕事を辞めただけの根性なしです。そして無職の生活に慣れて、人前にあまり出なくなると、仕事をしていた時に比べて、エネルギッシュさが圧倒的に落ちます。
5個目は集中力がなくなることです。仕事をしていると、たとえやりたくない仕事をしていたとしても、とんでもない集中力を発揮する時があります。しかし、セミリタイヤ後は、やりたい仕事をしていたとしても、圧倒的に集中力がなくなります。セミリタイヤ挑戦中にしていた副業をして生計を立てようとしている方、注意が必要です。仕事をしているときは時間に追われています。そして仕事以外の限られた時間で副業をするので、集中力を保つことができます。しかし、セミリタイヤ後の時間に追われていない状況であれば、集中力は格段に落ちてしまいます。仕事をしていた時であれば、1日で終わった仕事も3日かかってしまう状況になってしまいます。6個目は、お金を浪費する可能性が格段に上がることです。私は時間を求めてセミリタイヤしました。その結果、時間は圧倒的に増えました。しかし、時間が増えた代わりに、お金を使う誘惑が襲いかかってきます。仕事をしている時間は1日の大半を占めています。仕事に集中しているときは、物欲は出てこないと思います。しかし、セミリタイヤ後は、今までの仕事の時間が自由な時間に変わります。そうなると、お金を使いたくなる時間が格段に増えます。7個目は、お金を使いたくなくなることです。徹底的に節約をしてセミリタイヤすると、お金を使うことに躊躇してしまいます。そして私のように低資金でセミリタイヤして、無職が長く続いてしまうと、お金が底をついてしまう可能性もあるので、なおさらお金を使うことに慎重になります。せっかく圧倒的な時間を手に入れたのに、お金を使うことを躊躇するような生活スタイルになってしまいます。お金を意味なく浪費することは良くないですが、時間を売るほどに持っているというアドバンテージを最大限利用して、お金を上手に使っていかないと、セミリタイヤ生活が台無しになります。そうならないためにも、セミリタイヤ前にやりたいこと、得意なことで仕事を始められる体制を整えておくことは本当に重要です。8個目は信用が得られないということです。今まで会社名などの肩書きを使って仕事をしていた方は、セミリタイヤ後注意が必要です。何の仕事をしていますかという質問は必ずやってきます。セミリタイヤなんて言葉はまだまだ全く通用しません。身分が安定していないと、社会生活を送る上で、なんとなく肩身の狭い思いをすることも出てきます。まだまだ身分が安定していないと、社会的信用は得られない時代です。9個目は世間に理解されないことです。こちらも世間体を気にする方は注意が必要です。苦労して達成したセミリタイヤなんて、やりたくない仕事をしている時の苦労に比べたら、本当に大したことないです。世間から見ても、セミリタイヤ達成までの苦労なんてもちろん誰も知りません。そして苦労したことを話したとしても、全く相手にされません。そしてセミリタイヤの素晴らしさについて、どんなに論理的に説明したとしても、絶対に理解されません。セミリタイヤが非常識の現在では、当然といえば当然のことです。最後の10個目は、友人と話が合わなくなることです。世の中はやりたくない仕事、苦手な人間関係の中で働いている方が大半です。そういうことを数十年間続けることが当たり前の世界です。友人同士で集まり、仕事の話になると、話は絶対に合わなくなります。働いていた時は時間が足りないくらいに話すことがあったのに、本当に人生の大半の時間を仕事に費やしていたということを実感させられます。ここまでご視聴いただきありがとうございます。それではまとめです。本日お伝えさせていただいたセミリタイヤ後半年後の後悔したこと10個は、1、行動力が格段に落ちる。
2、毎月定額のお金を稼ぐことが難しいことを実感する。3、時間を大切にしなくなる。4、セミリタイヤイコール無職。5、集中力がなくなる。6、お金を浪費する可能性が格段に上がる。7、お金を使いたくなくなる。8、信用が得られない。9、世間に理解されない。10、友人と話が合わなくなる。最後までご視聴いただき、本当にありがとうございました。今回の動画がほんの少しでも参考になったという方がいらっしゃれば、ぜひチャンネル登録していただけると嬉しいです。この動画に関する評価、コメントもいただけると嬉しいです。これからもセミリタイヤをするきっかけとなる動画を徹底的に作成していきます。概要欄にブログ、ツイッターのリンクが貼ってあります。もしよかったらフォローもしていただけると嬉しいです。ファイヤー戦士デンデのセミリタイヤチャンネル。今回もご視聴いただきまして本当にありがとうございました。